こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は南インドのセラジーで教授祈願法要にご臨席されました。ベンガシン主席大臣はインド北東部の訪問を終えました。演説の中で中国の統治を批判しました。中央チベット政権はシュリ・キジャンカプーシンの政教に哀悼の意を表明しました。ドマゲリ公安大臣はインドとチベットの関係の主要行事に出席しました。情報国際関係省はダライラマ法の4つの使命に関する多言語電子書籍を公開しました。チベット市民社会団体はデンマークのコーペンハーゲンでチベット人権擁護の戦略を立てました。イギリス議会でチベットに関する超党派議員連盟が発足しました。欧州理事会はチベットは EU 人権課題の重要な焦点であり続けるとしました。チベット亡命議会議員はオーストリアのウィーンとリンツのコミュニティを訪問しました。チベット博物館は北米全地域で巡回展を開始しました。今週水曜日、ダライラマ法王はタシルンポジでの1ヶ月間の滞在を終え、セララチでの教授祈願法要にご臨席されました。セラ、ガンデ、デプなどの主要なチベット仏教僧院の高僧たちによって執り行われたこの儀式では、伝統的な祈りや代表的な供物、そして心からの賛辞が捧げられました。法王は挨拶の中でチベット独自の仏教遺産、特に心と感情の深い理解を守ることの重要性を強調されました。また、チベットと仏法に対する生涯にわたる献身を改めて表明し、僧侶たちの揺るぎない信仰に感謝の意を示されました。法王は自らが110歳まで生きる可能性があると述べられ、信者たちに希望とインスピレーションをお与えになりました。ベンバツィン主席大臣は西ベンガル州のチベット人居住権の公式訪問を終え、僧院や主要な事務所を視察した後、ソナダタシリンで住民を前に演説を行いました。演説の中で主席大臣はダライラマ法と亡命チベット人が民主的な共同体を築くためにされた努力、チベットの地政学的な重要性、チベット文化を守る必要性について述べ、亡命コミュニティの発展や国際的なチベット人権擁護活動における第16期内閣の取り組みについて説明しました。また中国の指導部を批判し、中国共産党内の政治的不安定、習近平の権力集中、経済的苦境、過去の政策に起因する人口問題などを強調しました。さらにチベットの歴史的地位は中国の一つの中国政策とは無関係であると改めて述べました。その後、主席大臣はサルガラに向かい、出発前にエワン・インディア仏教僧院とチベットのメンジカの支部を訪れました。ペンバチン主席大臣とドマツリン定官副議長は、インドの元国会議員であり、長年チベットの支持者であったシュリ・キシャン・カプルシーの死去に深い悲しみを表明しました。ペンバチン主席大臣はカプルシーの妻に宛てた弔辞の中で、カプルシーをチベットの真の友人として偲び、インドの最高民間人賞でダライラマ法を称えるために尽力したことや、中国との国境問題解決におけるチベットの重要性を主張したことを伝えました。また、ドマツリン定官副議長もチベット亡命議会を代表して哀悼の意を表し、カプルシーとの交流やチベットの大義に対する揺るぎない取り組みを振り返りました。両首脳はカプルシーの功績に敬意を表し、同志の揺るぎない支援に対する祈りと感謝を捧げました。1月31日、公安省のドマゲリ大臣は、デリ大学のハンズラチカレッジで開催された第5回ヒマラヤヒンドゥ・マハサガラ・シュトラサム国際会議の閉会式に特別ゲストとして参加しました。この会議は、国の安全保障に対する意識のフォーラムとハンズラチカレッジが共同で主催し、インドと東南アジア諸国との協力関係の強化に焦点を当て、安全保障と経済関係における地域協力を強調しました。水曜日、ドマゲリ大臣は、ヒマラヤ仏教文化協会主催のマハクンブにおけるハカルの式典に出席しました。また、インド・チベット調整事務所の書籍ブースを訪れ、インド・チベット調整事務所はチベット・インドの隣国をテーマに市民社会アウトリーチプログラムを実施しました。このプログラムは学生、学者、地元コミュニティ等の書籍の配布や討論を通じてインドにとってのチベットの歴史的、地政学的重要性について意識を高めることを目指しました。
情報国際関係省はダライラマ14世の4つの主要な使命である人間の価値の促進、宗教間の調和、チベット文化と環境、そして古代インドの知恵を強調する多言語電子書籍を発表しました。チベット語、英語、ヒンディー語、中国語で出版されたこの書籍は2020年のバーチャル講演シリーズからの洞察をまとめたもので100人以上の講演者が参加しました。この書籍は感謝の年の取り組みに続くもので、ダライラマ法王の90歳の誕生日を祝う慈悲の年に合わせて公開されました。電子書籍はチベット .net で公開されており、ダライラマ法王の遺産と使命に対する公共の理解を深めることを目的としています。チベット事務所ロンドンのもと地域に根ざした市民社会組織の第2回会議が1月30日と31日にデンマークのコペンハーゲンで開催され、イギリス、ラトビア、リトーニア、エストニア、フィンランド、スウェーデン、ノルウェー、デンマークの8カ国から25名の参加者が集まりました。この会議はチベット支援委員会とデンマークのチベット人コミュニティと協力して開催され、特にアメリカで成功した作戦をヨーロッパの状況に適応させることで、チベット人権擁護戦略を強化することを目的としていました。主な講演者は、ツリアンキ代表、ICT ヨーロッパのワンボテトン氏、ITN のマンディア・マキオン氏、チベットジャスティスセンターのグロリア・モントゴメリ氏で、議論は外交戦略、人権擁護手法の改善、政策立案者との効果的な関わりに焦点が当てられました。ペネレ・フラムとウフェ・エルベック元デンマーク議員は政治的な見解を述べ、チベット人に対して中国の影響に対抗するためにヨーロッパでの連携の強化を呼びかけました。会議はアメリカのチベット中国紛争解決促進法と同様の立法措置をヨーロッパ議会で推進し、チベット人権擁護活動のための国境を越えた協力を強化するという新たな決意で終了しました。2月1日、地域に根ざした市民社会組織の会議に続いて、ロンドンのチベット事務所主催の戦略会議がコペンハーゲンで開催され、イギリス、スウェーデン、ノルウェー、デンマークのチベットコミュニティのリーダーたちが会いました。議論はチベット社会の強化、人権擁護活動、若者の参加、自発的な寄付の増加に焦点が当てられました。会議ではグリーンブック、チベットの若者の人権擁護活動の役割、文化交流プログラムの可能性などについてセッションが行われました。リーダーたちはまたコミュニティの結束を育むために、チベット・スカンジナビア夏季及び冬季キャンプの復活についても検討しました。会議はチベット料理の夕食会で締めくくられ、チベットの大義に対するつながりと共通の取り組みが強化されました。今週火曜日、英国議会はチベットに関する超党派議員連盟を発足させ、議長にスコットランド国民党のクリス・ロー議員を選出しました。労働党、保守党、SNP の議員で構成されるこのグループは、チベットの政治的可視性を高めることを目的としています。チベット事務所ロンドンのツリアンキ代表は、チベットの環境問題や最近の地震被害について言及し、連盟の影響力について楽観的な見方を示しました。フリーチベットのジョン・ジョンズ氏は、チベットにおける中国の開発プロジェクトへの企業の関与に反対する世界的なキャンペーンについて議論しました。また、チベット行動研究所のディジン・ペンバ氏が取り上げたように、チベットをシーザーに置き換えようとする中国の動きや、植民地的寄宿制学校で100万人近いチベットの子どもたちが強制的に同化させられていることへの懸念が高まりました。クリス・ロー氏はダライラマ法の代理人を承認する早期動議を支援するよう国会議員を激励しました。会議ではまた、ダライラマ法の90歳の誕生日やパンチェンラマラチ30周年など、今後の主な行事についても言及しました。3月には国会でチベット新年のレセプションが予定されています。次回の APPG チベット会議は2025年5月に予定されています。欧州理事会は2025年の人権優先事項において、チベットが引き続き主要な懸念事項であるとして、世界の自由への取り組みを再確認しました。理事会は表現、集会、宗教の自由への制限など、チベットで現在も続いている制限に焦点を当て、個々の人権問題を監視する必要性を訴えました。チベット事務所ブリュッセルの林人権官代表は、理事会の結論を歓迎し、チベットを世界の人権議論の中心に据えるという EU の決意を強調しました。
チベット亡命議会の訪問プログラムの一環として、トゥプテンワンチンとトゥプテンギャッツォ議員は2月1日と2日にオーストリアのウィーンとリンツにあるチベットコミュニティを訪れました。議員たちはチベット協会の天神君が会長に迎えられ、チベットコミュニティのメンバーとともにダレイラマ法の展望、チベットの民主主義、中道政策について議論を交わしました。両都市でのセッションには講演や質疑応答、コミュニティの関心事が取り上げられ、チベットのアイデンティティと政治意識を守る重要性が強調されました。この訪問により、オーストリアにおけるチベット指導部とディアスポラの結びつきが強調されました。超チベット政権の管轄下にあるチベット博物館は、チベット事務所ワシントン DC および4つのチベット人コミュニティ協会と共同で、2月3日から24日まで全米を巡回する展覧会を開催しています。ニューヨーク、ミネソタ、ビスコンシン、シカゴをめぐり、チベットの歴史、ダレイラマ法の公約、チベットの生態環境を紹介します。写真、チベット通貨、切手など100点の工芸品を展示するこの展覧会は、大学や博物館と協力しながら、チベットの状況について認識を高めることを目的としています。一部の場所ではドキュメンタリー映画も上映されます。ナムギャルチュル代表はこの取り組みを実現するために支援してくれたチベットコミュニティ協会に感謝の意を表しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。